と今日はね。じゃあ荷物全部僕。え、何？身軽で行きます。身軽で行く、はい、これなんかわかる。これでモンスター釣るよ。モンスター。だって結構か声渋いっすよね。渋いよね。渋いっすよね。ちょっとやってみるわ。みんな、これがモンスター。これで釣れるはずよ。皆さん、ザリガニも買ってきました。あ、自己紹介お願いします。コリンコリンコーちゃんです。コリンコリンコーちゃん。コーちゃん、プレゼントあるよ。俺からのプレゼントよ。これ。やった！これをあげたいから。今日来たんです。最高じゃないですかこれ、ね、ちょっとかけてみてください。伝説のザリガニでね、バゲモンが出てくる。とんでもないバゲモン、ザリガニで。これバゲモン取れる。これタイが釣れる。エビでタイを釣るんじゃなくて、ザリガニでタイを釣る。見える声だし、エビでタイを釣るんじゃねえんだよ。今日はタイ、マダイを狙ってます。で、ここの川は海水、いわゆるボラとかも入ってくる、その海水の通路があって、でっかいマダイが来るんですよね。マダイの入れ食いポイント、巨大なね、タイを釣ってやるよ今日。うわ、ほら赤虫だな。ゴールドアオムシだな。これゴールドアオムシと赤虫、こういうバゲモンみたいなね、奇妙なミミズみたいな生き物でタイが釣れるので、これは今日チヌも釣れるかもしれない。巨大な1メートルぐらいそのバゲモン取ってるよ。どうも、こんにちは。今から餌釣りしていきますんで。やりましょう。よろしくお願いします。今日はタイを狙いに来たんですよ。今日マダイっすか。マダイで、あそこ海なんで、はい、ボラとタイとチヌ、チヌ、チヌのポイントなんですよ。はい、だから川なんだけど、タイ、マダイ1メーター。1メーター？1メートル。とんでもない。とんでもない。クロダイ。クロダイ狙いはクロダイ、はい、マダイ、はい、あとたまにハマチも入ってる。ハマチ、ハマチ、ハマチ、ハマチ60センチぐらい。それをちょっとやろうかなと。最高っすね、はい、釣りましょう。釣りましょう。無情か、バケモン釣ったり。カモン、釣り投げていい？いいよ。あとは待ちましょう。ハマチとかね。浮きが、はい、あ、なんか続いてる。臭いな。動いてる。あ、まだまだまだ。沈むまで待って、はい、グンって沈んだ時にまあコンって合わせればフッキング、はい、静かに静かに、パスが逃げちゃう。静かに。これは何も食ってないか、小魚が引っかかっちゃいそうです。うん、それすぐ上げて、何度も何度もいろいろ打ってったら、はい、いいよ、こうちゃん取っとくわ。今日こうちゃん主役だ。マジか。うん、こうちゃんしかいないから。結構わけわかんない魚が釣れるよ。わけわかんない。ボラじゃなくてね、なんだろうな、なんかわけわかんない。これむちゃくちゃ痒いんですけど。何が？あ、マジで。アレルギー？こうちゃん。いや、アレルギーじゃないですけど、なんか、うん、結構どこで釣れるかわかんない、はい、前、それよりも2メーター大きいぐらいでバス釣れたよ。え、釣れました？釣れた。ま、その時の餌なんですか？エビ。あ、ちゃうか。25センチのバス。そう、釣りたいっす。うん、あっさり釣れたよ。でも日によるかな。こうちゃんさん、ちょっと潮が悪いみたいで、はい、ちょっとチヌはちょっとね、はい、ポイント変えないといけないかも。変えましょう。ちょっとあそこちょっと打ってみて。いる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 。あ、あの浅場います。うん、あそこは結構ね、チヌがね来てるんですよ。この川は高橋川っていうところでやってます。手前でいいですか？うん、その辺足元にね、チヌがね、はい、結構でかいの入るよ。ここはマダイが入るんですよ。バケモンっすか？マダイが。で、合わせて、いいタイミングで。当たった。はい。あ、食っとる。火合わせて。うわー！
化け物来た。一匹目。来た。さすがコリンコリンフェルナンドコウちゃん。ついでにこのブルーギルを使って巨大なブラックバスもいるらしいんで。マジっすか。両刀で狙ってきます。すごかったね。さっきの魚種の説明お願いします。子供たちわかんないんで。今のは、うん、ブルーギルと言います。はい。特定外来生物。そうなんです。なんで釣っても持ち帰っちゃダメですよ。おちゃんどう？マダイは。あのポイントにはいなかったです。ちょっと今日潮止まりの時間だからさ、はい、潮がまた動いてくるから、はい、その時に来るかも。ここはこのポイント何が釣れますか？タイ。タイ。マダイ。マダイ1本。まだ釣ったことないんだけど、はい、ボラがいるってことは、はい、あ可能性あるかなと思って。確かに。ボラはいる。はい。でも今日水面静かですね。そう。ちょっと3日前はね、小魚がバンバンいたんだけど、はい、ちょっとポイントを移動せないかんかもね。なかなか当たりが渋いな。こうちゃんちょっともう一匹釣ろうよ。はい。次タイ釣ります。タイをね、ブラックバスもいるらしい。本当ですか。でシーバスも上がってくることがあるから、はい、淡水、あとマゴイもいるよ。マゴイも。マゴイもいるから海の魚と川の魚の合流点なんですね。このポイントは高橋川。移動してきました。この辺は結構ね、うなぎとかが釣れるんですよ。うなぎね、タイとうなぎ。こうちゃんこの辺はね、うなぎがいるのよ。うなぎですか。そう、あの辺とかうなぎが、はい、ちょっとうなぎ狙ってこう。うなぎ。うなぎと今回うなぎで、うん、OK です。こうちゃんが今まで生まれて、はい、一番でかい魚って何ですか？鯉じゃないですか。何センチ？多分、覚えてないですけど、多分、うん、鯉より大きいの釣ったことはないと思います。多分まあ80とかそんなないと思います。60とか。そんな。ああそうなんだ。ちっちゃい頃に。あ、おじいちゃんと。そうかそうか、はい、餌で。まあこうちゃんはバス釣りメインだからね。そうそうなんです。そんなバスって最大で60が、はいはい、6ある釣ったことある？ないです。バス最大何センチを？53かな。あ、53勝っちゃったな、はい、俺でも琵琶湖行けば出ると思う。僕今まで、うん、あの釣った50センチ、うん、全部琵琶湖なんです。あ、やっぱね、はい、やっぱここで50後半って出にくいでしょ。そうなんです。いるらしいけど、なんか70が出てたって聞いたけど。マジっすか。あの15年前は70がポコポコ、ちょっとポコポコ五山川で。マジっすか。らしいよ。ちょっと自分はザリガニでね、やっていく。やっぱ餌釣りが楽しいから、僕はルアーもやるんですけど、結構餌専門なんですね。よしよし、こうちゃんいけ、いける。ほらほらほら、1時間やったんだけど、はい、うなぎがね、ちょっと上流、この下流ではなく上流にいるみたいですよ、はい、移動しましょう。移動しましょう。まあね、大きなマブナ、ヘラブナとかがいるポイントなんですよ。ちょっとフナに変えてみよう、うなぎやめてね。ここはいるよ。こんな道通っていくんだ、やっぱり、はい、ちょっと秘密のポイント、山の奥来ました。いやー、いるかな、バイオの足の先に触れてください。うわぁ、泥や、泥や、ヘドロや。こういう泥の道を通ることによってね、超過が上がるんですよ。自分スリッパで来たんでね、ちょっと泥だらけになってしまいます。うわぁ、泥や。ちょっと秘密のポイントに来ましたね。こちゃん一本取りたいよね。はい。俺は脳進化赤虫。ここは取れると思います。僕がやったのはノーシンカーの赤虫餌釣り。あ、あ、あ、浮きが。よしよしよし、行け。ナイス。バスか、バスか。ブルーブルー、イエロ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 ーだね。一撃イエローっす。もう一回見せて。ナイス。ちょっとデカバス取りたいね。デカバス取りましょう。行きましょう。イエローを釣ったら、これイエローっていう特定外来生物、ブルーギル、これを針掛けして脳進化泳がせ、うん、これで
でかい琵琶湖ナマズを釣ろうと思います。ちゃんさ、巨大ナマズおるん知っとる？ここ巨大ナマズか？琵琶湖ナマズ。はい、ここにですか？おる。え、1メーター超えの。はい、もう泳がせでやります。私取りましょう。取りましょう。当たっとる、当たっとる。来た来た来た。バゲモン、バゲモン。よこい。2匹目のイエロー。イエロー。皆さん素晴らしいですね、こうちゃんさん。これでこうちゃんフィッシングクラブにも、こうちゃんのこの腕を学びに小学生たちが今募集してます。はい、募集してます。コリンコリン長欄、概要欄に貼ってあるんですけど、そこでこうちゃんフィッシングクラブっていうのを立ち上げました。で、入れる条項は月カーで釣り行ける方、あとありますか、なんかこうちゃんフィッシングクラブ入会したい方の。すぐ怒らない方。いや、だから怒ってはいけないってことですね、はい、絶対に何があろうが、はいはい、あと高橋フィッシングクラブでもよくあるんですけど、あの僕が釣ると拗ねる人がいるんですよそのだから必ず兆候は他人の喜びは自分の喜びこのこれを鉄則だから、同僚がね、まあ、僕の友達であの怪我に応じたんで方いるんですけど僕らばっか釣って自分釣れんと機嫌が悪くなるっていう、その反則技をやってはいけない。だから他人の喜びは自分の喜びだから、たまたま今日俺釣れなかったけど誰か釣ったからよかったとやってあげれる心がけでやらないと、やっぱり気分がね、お互いに、はい、うん、一緒に行った人が誰かが釣れればいいんです、うん、もちろん自分も釣りたいけど、 その相手が釣って拗ねないこと、そう、うん、重要です。昔から多いんですよ、釣り人でもそれ、はい、拗ねちゃう。昔俺20年前広島で釣りしててさ、はいはい、友達やっててさ、俺がタチウオ、俺ばっか釣って、はい、チヌ釣ってキス釣って、はい、それ釣れないだんだん拗ねてきて、これおかしいだろと俺は今のちょっと待って、今これ俺が釣ったことによって機嫌悪くなったらおかしいでしょって絶対おかしいでしょってでもやっぱりそういうものやね、釣り人。そうっす。よし、こうちゃん釣って。はい。餌は何？青5回？5回で5回っす。バスも食うね、じゃあ、はい、匂いで手前がいるんじゃない？2回ともそこで当たったよね、はい、あの魔法の木があるんですよ、うんうん、魚が、うん、魚が湧く木があるんで、うん、ここにこれを入れる、入れるとここに入れると、うん、あの浮きを見ててください。はい、ほらほら、来た。もう来た来た。当たってる。あれ、今食ったね。取られたかな。取られましたね。餌取られちゃった。はい。あ、じゃあちょっと一部始終見せたいな、視聴者に。ちょっとコリンコリンコーちゃんにのコリン、なんていう名前ですか？コリンコリンフィッシングクラブ。コリンコリンフィッシングクラブ。出ます。来ます。コリンコリンフィッシングクラブ。はい。そのまだ他にもそのやっぱりメンバーも、はい、そのルールでちょっとうち入りたくないとかあると思うんですよ。はい。他にもなんかいろいろ制約を、ルールってやっぱ必要ですから。多分例えばタバコは吸わない人とか、はいはい、ポイ捨てをしない人とか。ポイ捨てはダメです、ね、ダメですよね、はい、さっきおったんやて、はい、俺ね、はい、さすがにちょっと注意してって思って、はい、おじいちゃんがポイ捨てしとったから、はい、50代ぐらいかな、はい、だから俺は近くに行って注意するのも、はい、喧嘩になるじゃん。なんやお前いきなりって、はい、誰やみたいになって、はい、やっぱお互い返すから、僕今その人の近くに行って、はい、黙って目の前でタバコ吸って、はい、こう見せて、はい、ニコッと笑ったら向こうがすいませんと。ああ、そういう出来事あって、まあ取らなかったですけど、はい、無言で無言で、はい、だからそれでやっぱりポイ捨ていかんすよね。ポイ捨てだけは本当ダメです、うん、特にもうタバコ吸ってるやつってやつ害悪じゃん。タバコ吸ってる人は人一倍気をつけないといけない。そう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 、匂いも臭いし、はい、あとその本人が健康害すじゃん、はい、いろんな面でやっぱ嫌だから、うん、よくないです。あとどうぞ、こうちゃん、なんかいいですか？どうぞどうぞ。あ、うん、こうちゃんフィッシングクラブに入る、あと、はい、心がけいろいろ語って、あとは、うん、何時間でも、うん、釣りして帰りたいって言わない人ですね、うん、早くすぐ帰りたい。3時間おじさん僕の友達が言うんですよ船に乗ってね、はい、1時間ぐらいで帰ろうって言って、俺ちょっと切れちゃったんですよ、はい、お前バカかと今船乗ったばっかりだろって、はい、熱エレーと言って
そう、すぐに、はい、そういうあの、うん、マイナスなことを言わない人です。そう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 、はい、ただね、こうちゃん、俺の友達で毛ガニおじさんって人がいるんだけど、はい、すごいのよ、はい、やっぱりもうあの人はね、腕があるからさ、はいはい、俺も常日頃も教わってんだけど、釣りを、はい、あの人みたいな心がけでやったらいいんじゃないかなって。なるほど、毛ガニおじさんは、うん、模範になる。模範だし、はい、イケメンだよね。かなり顔は濃いし、かっこいいですよね。そう、かっこいいから、まあ、今後人気出てくるんじゃないかなって僕は思ってて、うんうん、今、うん、岐阜県の釣り場で一番有名らしいですね。有名というか、もう一番今乗ってるっていうか、はい、一番乗ってる。顔はいい、思いやりはある、はい、釣りはうまい、はいはい、もう攻める、パーフェクト、パーフェクト、基本ですよ、はい、これ怒られません。いや、怒られない、怒られない、喜んでくれる。やら、そういう、またね、あの人は心も広いのよ。あ、そういうことか。そう、だから、多少言っても、はい、全部その包んでくださる。なるほど。そう、心がすごい広い。心も広い、さらにね、そんな男になりたいです。そう、だから俺も自分のダメなところを見さ、やっぱり手本を見て、はいはい、ああいう人の所作を。こうちゃん、あそこで動いてるのあれ何、あれ鯉か、あれなんすか。あ、バケモンが今、あれブラックバス、鯉っす、鯉や。僕はザリガニでやります。ザリガニだとね、船は釣れる、鯉は釣れる、亀は釣れる、バスは釣れる、何でも釣れるんですよ。あ、頭取ったよ。え、すいません、多分飛んでたかも。すいません。あ、いい。食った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 、よーザリガニバス、ザリガニで、バケモン、ちっちゃいけど、あのね、今ね、一回巻いてきたらザリガニ食ってバレたのよ。で、外してもう一回二度食い、二度目のフォロースルーで、すげえ、結構大きなブラックバスがザリガニで釣れました。感動、ザリガニ釣れるよ。すごい。しかもね、正直ザリガニをルアーみたいにこう、うん、動かしてましたよ。本物のルアーみたいに、芋みたいにやってたら追い食いしてきた。やったね、こうちゃん。うわー、いいね、もう、うわー、いやー、いいな、これは。いるじゃないですか、五三バス、高橋、一応僕ね、高橋池って名付けてるんで、この高橋池にはね、いるんだね。ここリリースしてもいいのかな。高橋池 OK です。 OK なの、ここ、はい、あ、じゃあ、いう、ありがとうって丁寧にお願いします。国魚なんで、この子たち増えてもらわないといけないから。やった、サイズがちっちゃいわ。ちょっとサイズ出そう。はい、大物狙いました。こうちゃん、あの、これ見てる、今回動画長いんで、はい、僕の尊敬しているその視聴者さんでもいい人がいるじゃないですか。はい、いっぱいいますね。やっぱり皆さんいい人で、僕も支えてもらってるというか、はいはい、視聴者さんがいるから、はい、あの、生きていけるというか、はい、やっぱりその中でも、やっぱりそのオレンジパピオン、あ、オレンジの犬、うん、そのメッセージ多分したら喜ぶから、してあげて、パピオンさん、うん、いつも、うん、リスナーさんたちを盛り上げてくれてありがとうございます、うん、自ら気持ち悪い役を、うん、自ら引き受けて、うん、女神さんにわざと、うん、わざわざいじってもらえるように、うん、あれわざとですよね、パピオンさん、あの気持ち悪さは。暇なんじゃない多分、うん、暇なんだよ。あ、そっか、うん、家でゴロゴロしてるから。あ、なんだ、じゃあいいっす。暇なんだよ、はい、パピオンさん暇なんすね。そうそうそう、あと PTG さんっていうのはちょっと心が今、あ、また文句言っとったでしょ。最近ライブ来てなくないですか。3日前来て、来ました、会社でひどい目にあったと、はいはいはい、いうことで会社のまた愚痴を、はい、また愚痴ですか。会社の愚痴を、だいたい会社の愚痴ですよ。あ、釣れた、引っかかりました。ああ、まあいい子ですけどね、はい、ちょっと頭おかしいけど。頭おかしい、頭おかしいです。
どうした、寝やがった。はい、ちょっとすいません。あ、ぶっ飛んでったか。え？うわ、ったかな。食った今。あ、離した。食ってラインがバーッと走ったのよ、うん、完全に加えて、一回加えたザリガニを。うわうわ、外しちゃったな。ちょっとこうちゃん、はい、雷魚もいる。ここ雷魚いますね。ちょ、雷魚も取れるといいな、はい、こうちゃん、この辺ジャカゴがあるから気をつけて。はい、ジャカゴがね、沈んでるんで。マジですか。興味ある植物か。うん、興味はないです。これ見て、食虫植物。え、だから指パッてやったらハエとか食べるやつ。マジですか。うん、これ食虫植物ですね。危ない。危ない、だからハエとかが食べちゃうと。はい、捨て捨て。行きます。 YouTuber でさ、はい、コラボしたい人いる？ YouTuber でコラボしたい人ですか。うん、カメラ回ってるからね。はい、トモロックさんですね。あ、トモロックショー、はい、北海道の高橋魚神って言われてる、はい、そう、あの人かっこいいよね。めちゃくちゃかっこいいんですよ、うん、あの人かっこいいよ。はい、声が渋いよね。しかもまた北海道ってところが、うーモンスターみたいな。危なくない？危ない、危ない。あのキャラいいよね、はい、俺もちょっとあれ真似していこうかなと思って、はい、あのキャラいいよ。モンスターがモンスターみたいな。何モンスターがモンスター。めっちゃ見てるじゃない。いや見たんだよ、だから何これって。うわーとかって、うわーでっけえぞ、あれいねえかなって。動画にリスナーさんの名前出てきたら、うん、めちゃくちゃ嬉しいと思います。あ、そうかな。はい、あ、つながった感じあるよね。はい、特に、うん、一番喜ぶのは多分オレンジパピオン。あ、いや、あの人はもうでも、はい、出過ぎちゃって飽きちゃった。あ、そういう。なんか結構自分が仕切って、なんか俺が育てたぐらいの話になっちゃって、なんか俺が引っ張ってきたぐらいの、なんかそういうちょっとズーズーしさも出てきて。なるほどなるほど。それ良くないっすね。天狗パターンっすね。いや、もともとそういう子なのよ。あ、そういう子なんすか。ちょっと自意識過剰な。はいはい、うん、当たらんね。やっぱ謙虚をモットーに生きなきゃいけないっすね。まあまあいいんだけどね、何でも。何でもいいっす。うん、なくなってきたけど、ザリガニで、ザリガニルアー消えました。取られた。フナかな、なんだろう。おお、来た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 。あ、いけるよ、いけんじゃない。ちっちゃいな。ちっちゃいっすね。口細かも。アズリも好きなんですけどね。エサ釣りが好きなんで。あ、ごめんね。あ、オッケー。エサ釣り、これ。エサ釣りが楽しいんですよ、今。こうちゃんはエサ釣りあんま やらない？エサ釣り全くやらない。それは結構好きかな。これぞ。あー、はくわ、外したか。でかいの食った。うわ、引っ張ってってた。おちゃん、餌釣りでもあんまり釣れんね。餌釣りってこんな釣れないんですか。そう、餌釣りはね、難しいのよ。ワームとかルアーでやった方が釣れるかも。ジャングル、うわー。助けてくれ、ちょっと。あ、マジでやばい、助けて。危ない危ない危ないやん、こうちゃん、ここ通れんやん。ちょっとカメラ持って、カメラ持って、トラップカメラ持って、もう、はい、こうちゃん、もう俺これ車乗れへん、こんな。こういう時はザリガニも飛んでっちゃって、こういう時はジャンプなんだよ。マジで行きます。危ない日、やめましょう、やめましょう。いけるいける。ちょっとコートに。ジャンボタニシがさ、死ん中に入ってきた。これいかんやろ。いや、マジで。大丈夫大丈夫。カメラ撮った？いい映像撮れたよ。やば、待って、あ、はい、下半身までちょっとパンツまで入ったけど。ちょっと待ってください、僕無理っす、これ。あのね、飛んだ時に口の中に泥が入った、はい、泥の味がする。ちょっとマジで僕無理なんですけど。何が？これいける、向こう向こう、
パパパンって水上を走るように行くんだよ。絶対無理。いやだから腰まで入っちゃって大丈夫だから。死ぬことないここは。ちょっとこれ死にますって。え、だからこうちゃんそこを、はい、俺は飛んだやんじゃなくて木を踏んでくるの。なるほど。そっちガーッと、はい、そしたらこう来れるから。いやもう滑る気しかしないですけど、ね、俺みたいに飛んだら着したところが沈んでこうなるの。ちょっとこれゆっくり。最悪や。なんか全身体がどぶ臭くなったんだけど。ヘドロの草ここ。うわ着替えがないな俺。すいません。着替え忘れてた。すいません。いやいいよいいよ。どうしましょう。いやいや関係ない。どこしよう。気になんないこのぐらい。大丈夫です。こう臭くなっちゃった。草ヘドロやここ。こうちゃんいいね釣りも。たまにはやっぱ釣りはいいっすね。久しぶり俺もこんなに。3日前もやったけど、はい、3時間だからね。あれ吉井さん。何腕に何ついてるんですかそれ。ちょっと舐めてこれマジ嫌なんで。見てこれ。要するにジャンボタニシの卵。ジャンボタニシって寄生虫いるんだよ。気持ち悪い。いやこれは嫌だ。ちょっとこうちゃん、あ餌触れないか。あ、なんすか。な、取ります。んでいい。なんかいや気持ち悪いんだ。なんかラズベリーかなんか投げられたみたいになってます。いやまあいいよ。泥だらけになってやらないと。今日は少年のように。うん、本当神回だ。コリンコリンこうちゃんのさ、はい、あの釣りのさ、はい、その釣りがある必要なんじゃね。やっぱいりますかね。だから、はい、こうちゃんはさ、はい、まあ普通の人だから、はい、あの釣りガールもいけると思う。はいはい、欲しくない釣りガール。欲しいっすね。でもうん、俺募集します皆さん。今日募集します釣りガール。で条件は、はい、なんていうのかな、多分結構こうちゃんこう見えて俺人気なんで、はい、結構来るんですよ、はいはい、釣りガールになりたいって子が。応募殺到します。そうなんです。ただやっぱり、はい、あのこの子はいけるって俺のお眼鏡にかなう子はいないの。はいはいはい、うん、だからそういう子が応募してほしいな。そういう子だからもう見たらわかるから。はいはい、でやっぱりなんだろう、安易に入れないんでうちは。はいはいはい、簡単に誰でもいいようじゃなくて、はい、もう審査審査、はいはい、審査審査で厳しいわけ。希望書ももちろん契約書契約書で、はいはい、あらゆる契約書をクリアできた子の釣りがある、はい、うん、を募集してます。来るかなこうちゃん。高橋舞子っていうのが一人できたんだけど、はいはい、うん、釣りガールとして。釣りガール高橋舞子、はいはい、高舞っていう、あれ一人いる、はい、37歳、はい、で一人はいるけど二人目が欲しいんだよね。第二期釣りガール、はいはいはい、高舞さんは、うん、なんで合格だったんですか。オーラ。あー確かに。だから答えじゃないんだよね、はいはい、もう オーラで決める、はいはい、もうそれで判断できるぐらいなんですね。そう分かる、分かっちゃうから、はいはい、さんはで高舞優、はいはい、二人目がいる。二人目がカメリンっていうの引退した。え、みんな結構あの掲示板とかでカメリン出せカメリン出せって。いや、それあんまり出たくないから。やっぱその出たくないっていうのは出しちゃいけない。確かに。やっぱ強要はしないんですね。強要はしない。だから本人が出たくないなら出ない方がいいし、はいはい、出たい子、はい、いないかな。いやそれは魚神さんが募れば。みんな募集してるから、はい、釣りガール我こそは。で、もう小学生からするとね。はいはい。8歳から。あ、8歳から。もちろん。加減8歳。だから8歳の場合は、親御さんもどう来てもらわんと。はい、ああ、そうか。だからその釣りガールっていうの低年齢化なんですよ。はいはいはい。で、今、ちょっとこれ視聴者のアンチの人ごめんね。やっぱ釣りおばさん増えたじゃないですか。確かに。うん。絶妙な年齢の方が。いやだからもちろん釣りお姉さんっていうの俺いいと思うんですよ。はいはい。実際人気ある人いっぱいいるし、はいはいはい、ね、30代40代50代もいいんですけど、はいはい、本物の釣りがある。なるほど。それはやっぱり18歳の頃からやり始めて、はいはいはい、5年やって13歳中1になった時に、はいはい、ビチビチいける。なるほど。それを10年かけて育てたんです。10年後を見据えて。そうです、はいはい、だから
あのこの動画見てお父さんにうちの娘なんとかならんかって言ったら8歳から8歳から俺が手取り足取り釣りを教えて、はいはい、10年後18歳になる頃はもうシマノの表紙飾ってますよ。それは楽しみっす、うん、日本の YouTube から引っ張る釣りがあるそっちある、はいはいはい、で18になったらもちろん AV には出てもらいます。それはそれは条件条件です。18で8歳で入社して、はい、18になったら合法になるんで、はいはい、ようやく AV デビューと。これがまたね、はい、あの子がと、はいはいはい、で僕のイメージでは8歳から始めて18になったぐらいにはチャンネル登録150万人、なるほど、で日本をトップの釣りガール、はいはい、でめっちゃ可愛いと、はいはい、で18でファンを引き釣りたまま AV デビュー、でファンに夢を与えて、それ AV、うん、そこで、うん、やっぱり私 AV 無理ですってなったら断ってもいい。もう断ってもいい。もちろん。あ、もういいんすか。もちろんもちろん。それはいいんす。それは大丈夫。それはいいんす。うん。強要はしない。強要はしない。一応犯罪はしないです。はい、全部半個半個で。でも男としては、うん、あの子があってなりたいですよね。そうそう。はいはい。そこがいいんですよ。そうそうそう。はい、そういう夢のある釣りガールがいなくて、はい。まさか。そう。まあ今の冗談、皆さん冗談ですからね。本気にしないでね。いやでも本当に今のはなしで、冗談で、普通に募集してる。あの、年齢は問わない。一つ俺が問うのはやる気。あれじゃないですか、あれ重要じゃないですか、あのん、な、うん、あの仲間を大切に思える気持ちは大切なんじゃないですか。もちろんね。それと、はい、一番重要なのはやる気かな。やる気、やりたいんだよっていう、やってやりたいんだよっていう、はいはいはい、うん、私がもちろんで、はいはい、うちの場合はその囲ったりしない、はいはい、独立したいならすぐ独立でもいいし、おうおうおう、自由に、はいはい、うん、ただうちにも出てほしいなっていう。ああ、なるほど。いないかな。こうちゃん、釣りがある。あと俺一切手出さないからマジで。それは本当ですか。100%。悪いけどモテるから、はいはい、別にそのわざわざ自分の仕事の子に手出さないっていうルールになってる。はい、会社の男性陣にもそれはちゃんと伝わってます。100%。だから仕事は仕事で俺は分けるかな。はいはい、その仕事しながらなんかそういう。異性では見ない、はいはい、本当になんだプロとしてやりたいかな、はいはい、そこは来るかな、ね、こうちゃんそういう釣りが。でも今の条件結構いいと思いますよ。あとは多分、うん、お金次第だと思います。だから出演料は払いますよ。お、もちろん交通費と出演料ね、はい、それももう言っといた方がいいんじゃないですか、うん、ああそれも皆さん言ってきます、はい、ただ 99% 応募してもらっても落ちる可能性が高いから、うんうん、結構でハードルは高い、ハードル高いから、うん、受かったらラッキーと思って応募してきてください、はい、応募は、俺のツイッターフォローするなりコメントで釣り代わりやりたいんですよって、うん、DM でもいいです、ね、そうそうそう。で出すのは交通費と日当2万円ぐらいを出してあげるよ。おお、うん、1日どれぐらい時間は、うん、だから10時間はやれる。10時間、はい、途中で帰るとかいう甘えたやつたらもう、はい、とんでもないみたいな、機嫌悪くなっちゃう、はい、10 何はいはい、機嫌悪くなっちゃう、機嫌悪くなっちゃう。よくいるんですよ、もう過去いっぱいいたんですよ、はいはい、朝8時から釣りするじゃないですか、はいはい、昼頃もうそろそろみたいな、はいはい、でその瞬間俺が舐めてんのかと、はいはいはい、うん、でも暑いと、お前舐めてんのかって、仕事舐めてんのかって、うんうん、朝8時から帰して昼で帰るってお前、はいはい、それはちょっと話が違います。話が違う、うん、ヒイラギやよっていうところなんで、はい、僕も思ってました。ヒイラギさんは3時から釣り始めて、はい、例えば2時だ、はいはい、2時から釣り始めて、はい、90分後にもうそろそろみたいな、はい、早くねえかお前。だいぶ早いですね、はい、でもねそれが良さだったんですよまた、はいはい、でもすごい人気だったじゃないですか。いや、やっぱヒイラギさんのね、はい、そのオーラが良かった、あのオーラとキャラとが、うん、そう合ってたんですよ。オーラが良かった、はいはい、オーラが良かったんだけどいかんせんちょっと怠け者だったね。えれえれって、あのだるがりですよね。そうそう別に出たくねえしね。そこ無理に。だからそういうのがダメなんですよ。はいはい、出たいっていう。はいはい、あ、YouTube で視聴者を楽しませたいっていう。はいはいはい、その思いがあれば、見た目なんか関係ないですよ。はいはい、あの、ね、歳も関係ない、そうなると。もっと自分を売りたいって。あれですかね、っていうか視聴者を楽しませるためだったら、はいはい、例えばこういたら、ドブにも落ちるし、はい、あの、もう何でもやれるよ、ぐらいの。はいはい、で撮影終わったらそれはもちろんね、はい、枕営業とかそういうのもやってほしいなみたいな。ああ枕、枕、俺の、ま、枕になる。ああもう今でもさっき手出さないって言ってませんでした。これカットだな。枕の高橋変態おじさん。
そうですね、うん、やる気がある子が今時少ないんじゃないですか。そうなのよ。だから俺ガッツのある子がいたら大事にするかな、はい、どうなんですか最近の女の子って。え、どういうこと？最近の若い女の子って、うん、いやもちろんすごいやつもいっぱいいるし、はいはい、ただ俺は出会ってないかな釣りガールで。こいつ、ね、まだそういう逸材にやべえなってこれ、はいはい、なんかなんだろうな、キラリと光る釣りガールにまだ出会ってないかな。いる？教えて。キラリと光る釣りガールいる？キラリと光る釣りガール、こいつは おすすめっていう。で、どれがいい？いない。ティアニおじさんはジュエリーとマルコスがいいって言ってたよ、はい、コラボするなら、はい、なんなら、うん、あわよくばって言ってましたね。ワンちゃん、はい、ワンちゃん、ワンちゃん、まあ、俺は結構あのワッサムチャンネルさんとか、はいはい、チヌコさんとか、はい、あとモッピー、あ、うん、うん、モッピーから、はいはい、あとアリさん、あ、うんうんうん、からのマルコスからの、はい、ジュエリーからの、リンカからの、はい、スララからの、はい、聞く誰でもいいみたいな有名になる誰でもいいと、はい、広いですね。でも、うん、モッピちゃんの、うん、あの頑張りを、あそこれね、あれ強くないモッピ評論家の俺としてはね、はいはい、あそこに、はい、もうあと一歩のエロス入れれんかと。あ、だからモッピちゃんって結局硬いじゃんみたいになっちゃうのよ。ワンチャンないんじゃないかみたいな、うん、でもそれってあれじゃないですか、うん、あの、もう生まれ持ったセクシーさってあるじゃないですか、うんうんうん、あのモッピちゃんと違うと、うん、そのセクシーさよりかは、うん、じゃないですか。だからそこに、はい、視聴者が見てて、はいはい、いけるかもみたいなちょっと隙をね。あ、なるほどなるほど。ガードが硬すぎちゃって、はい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 、あそこにちょっとね、はい、あのだらしないとこ入れたらもういいかな。確かに隙が、うん、ちょっと隙あるとちょっと行きたくなっちゃう。そうそう、はいはい、だからあのマスゲンいるでしょ、はいはい、マスゲンさんとも、うん、ワンチャンあるよ的な接し方しないと、うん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 、うん、夢持たせてあげないと、はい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 、あなたは無理とか言っちゃダメ本当に誰でも可能性はあると。そうそう、はいはい、そこがねちょっと足りないなって。確かに。そう、モッピーがそれできたら、はい、トップ取れるよ。なるほど、うん、ワンチャンあるよっていう。でもあのマスゲンさんとこの4期でしたっけ、うん、モッピちゃんたち、うん、ほとんど見てなくて、はいはい、この間ほぼ初めて見たよライブを。あ、そうなんですか。そうそうそう、ほとんど見ないのよ。え、じゃあ見たことない、よく知らなくて。じゃあ人間性も知らなかったんですか。でライブを見て、はい、あ、なんとなくこういう人なんだってようやく。そこでもうすぐにモッピちゃんいいってなったんですか。なんかオーラがまあ良さそう、良さだけなんですよ、うんうん、めちゃくちゃ頑張り屋さんの。あ、そうなの、はい、動画をじっくり見てない。そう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 、頑張り屋なの。頑張り屋ですね、うん、みんながで4期はみんな頑張り屋さんなんです。だからこれで食えるんじゃねえかっていう。はいはいはい、ワンチャンあるかも。ワンチャンあるかも。一般とかいろいろいるの。4期だけはそうだよね。俺もじっくり見てないからわかんないんだけど、123は吉本で、うん、123は吉本で4は、うんうん、一般だと。あ、そう、あ、そうなんだ。へえー、で、4期のが頑張ってるの。俺あんまり見たことないんだよ、じっくり。多分、うんうん、1、2、3は、うん、まあ、芸能界の人なんでしょ。同じ事務所じゃないですか。おうんうんうん。まあ、おうん。で、まあ、どっちかというと、おうん。どうなんですか、芸人みたいな。マスケンさんから、おうん。もうお願いする形だったのの方が強いんじゃないですか。なんか、4期の子たちは、うん。あ、自分、恋だな。はい、なんか4キロ食った。お、うわぁ、うわぁ、持ってった鬼走り。ラインが。小バス。はい。今のはね、みんな小バスだったと思うんだけど、鬼走りしたぞ。うわ、おるやん。これ、何？浮きない方が良くないっす。うん、それでもいける。今ね、やったのは、はい、これもワームにして、はい、チョンして、ワームのようにスライダーワームじゃないけど、ふわふわさせて、はいはい、持てた。ねえ、浮きなくてもいいよ。ねえ、浮きない方が多分飛ぶかな。だからあんま飛ばんけど、完全に今食ったよ。ちっちゃかったんだろうね。ブルギルかも。食ってましたよね。完全にピョンってなったじゃん。なんか小バスかブルギルだわ。はい。え、もう話もそうよ。4期だったっけ。俺あんまり見てないんだよ。あ、赤
食った食ったって向こうの対岸の人。お、釣れてる。40アップ釣った。え、40ないあれ。ちっちゃいですね。ちっちゃいあれ。はい。え、ウィード。いや結構でかいじゃん。ウィードか。ウィード。でかいじゃんあれ。勝手に取ったら怒られるから取らんけど。え、でかいよ。いや、30ぐらいじゃないですか。あ、30か。はい。うん、で、どうぞ。4期が?4期の子たちは、うん。だってあの1、2、3期の子たちはプライベートで釣り行かないじゃないですか、うん、そうなの行かないんですよ。ちょっとおじさんだわ。多分行かないんですよ。僕もそんな知らないですけど、フォローとかしないんで多分行かないんですよ。見てたらわかるよね。はいはい。だから釣り本当に好きかっていう。そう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 、うん、で4期の子らは普通に4期の子たちはうんみんな、うん、釣り行ってるんですよ。でその7弦って人俺初めて見たのよ。あの髪の毛サラサラのメガネかけた子、うん、そうが、はいはい、釣りが好きだって言ってたからそうそうライブで。そう、本当に好きな子なんだ。いや、めちゃくちゃ好きじゃないですか。だって自分でルアー色塗ったり。もう本当のマニアの人なんだ。いや、本当の釣り好きだと思います。おー、で4期は盛り上がってるの今。4期ばっかっすもんね。でも、マスゲンさん4期しか、ほぼ4期。あの俺とコラボしたあのミユちゃんとかセナチャットワイヤーとか引退しちゃった。でもなんかコロナの関係 でまだ引退しちゃった？引退はしてないと思いますよ。出てないでしょ、だって。はい、出てない。マスゲン評論家チャンネルっていうの作ろうか、じゃあ。あ、いいっすね、それ。マスゲンさんの。本人からちょっとやめてくれって、はい、クレーム来そうだけど。間違いなく言われます。いや、でも自由よ、YouTube は。確かに、そうですよね。うん、名前使ってもいい。だって、じゃあ名前って俺が出すことによって、はい、その再生数は少ないけど、はいはい、そっからちょっとまた話題が。確かに。うん。宣伝にはなりますよね。うん。モッピちゃんについてとか語ればいいやん、こうじゃん。俺そういうのやらないけど、俺は。アリサちゃんについてとか。でも、うん、女の人たちだけで釣りって行きます？どういうこと？プライベートでも釣り行ってるんですよ。誰が？その4期の子たち。あ、そうなんだ。はい。うん、で、バス釣ったり してるみたいなんですけど、うん、僕、あの、ごちゃん評論家なんですよ。あ、そうなんだ。はい、ごちゃんばっか見てるんですよ。あ、ごちゃん見てるの？はい。マニアだな。書き込みではこうしないんですけど。うん、ほんで？見るの大好きで。誰のごちゃんを見てる？いや、だから、ジョッサンと。うん、俺のね。うん、俺と？大江川、うん、五三川のスレッドと、うん。あと、マスゲンさん見るんですけど。うん。見てるんや。みんな。うん、俺見てないな、そんなに。うん、みんな、うん、要は4期が、うん、プライベートで釣り行って、うん、魚釣ってくるじゃないですか。うん。いや、一緒に行ってるの誰よと。うん。彼氏じゃないのかと。あ、そこまで視聴者は考察しちゃって。そう。で、やっぱり、彼氏ってなったら、うん、その、好きとかもう、もう、ないじゃないわけで。いやいや、視聴者がワンチャンあるかもって。はい。勘違いしてんじゃねえぞと。はい。みんな、その手見てるの。じゃないですか。だって、どうせ男だろうとかいう書き込みとか結構あるんで。ああ、別にいいじゃん。セックス、フリーセックスなんだから。まあ、確かに。それはね。とか、友達と行ったりでしょ。別にいいんじゃない？ね、うん、その、わかんないじゃないですか、うん、ね、男の想像ってすごいじゃないですか。あ、こうちゃんも何、例えばさ、普通のアイドルがさ、うん、彼氏がいたりしたらなえるタイプ？いや、僕は、あ、でも、アイドルは別にあれですけど、うん、好きな芸能人が、うん、ずーっと中学生ぐらいから、うん、好きだって思ってた人が、うん、の結婚報道が出た時は、うん、ちょっとへこみますね。あ、やっぱりワンチャンっていう男はそうなんやね。じゃあワンチャン、だからワンチャンまではいかないですけど、ワンチャン はい、あるかもしれない子が、うんうん、はい、結局よその男に取られたっていう、悲しくなるっていうのが視聴者の感性ってこと、うん、取られた感ありますよね。ずっとずっと応援じゃないですけどファンだったから、はい、これだいぶ気持ち悪くないです。いや、普通俺もそれはそう思うよ。はい、あ、確かにな、自分がファンの人が結婚したら、はい、そうか、だからそんぐらい気持ちが YouTuber に行っちゃってんだね。はい、で、うん、多分、うん、ケガニおじさんみたいな、うん、ちょっと女性関係、うん、疎い方とか。ケガニおじさんモテるよ。あ、そうか、すいません。いや、知らないんだって。失言しました。失言じゃない、モテるイケメンだって。マジモテよ。確かに、さっき言ってましたね。いや、母性本能くすぐるから、はいはい、女の子がほっとかない、ああいう人、はいはい、モテモテよ。モテモテっすか。毛ガニおじさんはね、うん、で、うん、うん、は、うん、やっぱり
よくあるじゃないですか、アイドルの家に行っちゃったりとか、あついてっちゃったりとか、帰り。なるほど、危ない。そう、そういう、うん、人たちにはならないと思います。うん、え、好きな芸能人います？あの女性の。特にいないんだよね、昔から。いないですか？この人のなんかコンサート行ったりとか、はい、そういう人がいなくて、あこれもいいなこれもいいなと思うよ、はいはい、でもこの人の大ファンなんですみたいな、はい、それいないんだよね。そのアーティストのプライベートも知りたいとか、はい、ファンクラブ入るとかがないかな。入ったことがないだから、ファンクラブ。ファンクラブ僕もないです。でもやっぱ本当のファンってそういうファンクラブ入ってっていうことでしょ。その人のことが好きだって、うん、そこまで好きになったことがないかな。そういう人の話聞いてみたくないですか？何が？あのファンクラブも入って、うん、もうライブも全部行ってっていう人がいるじゃないですか、うん、追っかけみたいな人、うんうんうん、たちが、うん、そのアイドルに恋愛報道が出た時に、うん、熱愛報道、うん、それはショックなんだろうね。どんくらいショックを受けるのかっていうのは多分僕たちは分かんないじゃないですか。もう殺してやるとかなっちゃうもんね。はいはい、そうそう。あ、そうか。で、殺人予告とかし捕まっちゃうんだ。あー、なるほどな。まあ、ちょっとその入り込んじゃうんだろうね。そうですね。だから、釣りガールも気楽になれないかもしれないですね。そういう人気なの？人気が出ちゃすぎたら。じゃあ一挙一動足の発言とかで、あの時の発言がとかって悩んじゃうの？そういうことでしょ？その釣りガールの発言とか。はいはい。まあ、俺はね、はい、まあ、結構大人なのかそうならないかな。大人ですね。うん。うん、そうちょっと冷めてるというか、はい、そんなに熱く釣りガールアイドルにハマってどうするのって思っちゃうタイプ。まあ、確かに。もちろんなんか、はい、あ、かわいい、なんかドラマとか見て、うんうん、ちょっと好きになったりするでしょ。はい、可愛いなと思うじゃないですか。最近可愛いなぐらい。最近ないけど、はいはい、20代だと、はい、10代だとドラマに出てるところでも、あ、いいなって、はいはいはい、ちょっと恋心みたいな。あ、はいはいはい、それはあるけど、はいはい、それは継続しないかな俺の中で。え、今まで彼女できた、うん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 、ちゃんと長続きって、うんうん、俺あんましないね、6年足だから。来た今、コンコンって、うん、6年足だから、うん、彼女大切にしないんですか？うんうん、あ、するけどね、大切にしないんだろうねそうだと思うよ。大体振られるんですか？いや、まず状況、いや、もう10年以上付き合ってないから、はいはい、もうまともに、もうそうそう、全くかな、今は。もうこの10年間、寂しい生活。右手ばっかっすか？そう、恋人はね。恋人は。うん、でも多分、魚神さんの、うん、類は友を呼ぶって言うじゃないですか。うん、リスナーさんたちも同じような人がいっぱいいると思うんですよ。やめて、その、これを遠回しに落とすの。遠回しに、その、モテないグループ入れないです。こうちゃん、俺のこと勘違いしてる。俺一応、はい、動画上では結構イケメンで、確かに。モテるキャラ設定。はい。いや、気をつけて。いや、かっこいいと思います、本当に。あの、優しいし。うん。はい。ただ、うん。そうですね。もっと、何？大切にしなきゃいけないですね、女の人は。ああ、そうかもしれないね、はい。そこが俺欠けてるかも。はい。毒でなしだから。はい。だから、まずは、うん、身近な人から優しくしてたらどうですか？リスナーさんとか。いや、リスナーさんはね、優しくしてるから、もう、ああこれ以上優しくしても、はいはい。確かに。あとネットで会うこと、今回もう特別で、はい、基本はそんな会いたくないというか。あ、言ってますよね。そう。自分は会わない主義。会わないし、はいはい、今昨今の YouTuber がさ、はい、なんかファンを食っちゃったりとか、あ、それは、はい、その女性をオフ会やろうオフ会やろうっつって、うんうん、結局女目当てで、はい、あんまりだからネットからそういうことはないかな、はいはい、うん、右手が恋人なんで、あ、うん、なるほど、そう、恋人を裏切るわけにはいかない、はいはいはい、でもさっきワンちゃんとか言ってませんでした？何が、はい、釣りがあるとワンちゃんとか言ってませんでした？あ、いや、まあそれ冗談、あ、冗談ですよ、本当本当、なるほどなるほど、食わないですもんね。食わないし、はい、もうおじいさんだから、はい、もう49でもう50になるから、はい、あんまりそういう感じじゃないかな。でも男の人ってあの、保険の教科書見てると、うん、
性欲のグラフってあったと思うんですけど、うんうん、男の人ってなんか50代ぐらいからまた、ああ、上がる傾向にあった気がするんですよ。マジで？はい。いやいや、いやいや、下がってきたよ。下がってきました。うん、だからそういう気持ちはないかな、今あんまり。へー。うん。ちょっとこうじゃん、釣り代わりちょっと見繕ってきて。お客さんでも何でもいいから。もう、欲望はないから、はい、もう一緒に来て、こうやって一緒にいるだけでいい。あ、もうやる気もなくていい。やる気もなくていい。やっぱり。さっきやる気が一番って言ってた。いやいや、それはさらに、もう一個、さらに欲を言えばだな、はいはいはい。可愛かったらいいよ。はい。でも定期的に出てくれないとな。でもやっぱり絵に、うん、絵に残るわけじゃないですか。うんうんうん。やっぱルックスって重要じゃないですか。外観。まあ、可愛い子がいいよね。スタイルとか、はい、あとオーラ。はい。はい、うん。吉井さんの映画とか出てる人たち、うん、今、歴代の女の子たち、うん、可愛かったっすもんね。いえ、そうか。大したことないね。失礼っすよ。いやいや、ほんと本気で。俺はそう本音でいきたいから。いや、レベル低いなと思って。レベル低いよ。はっきり言うと。マジっすか？ 6 なのいないじゃん。どこにおる？誰？例えば。うん、愛媛で、うん。ブラックバス、あれいくつだ、うん、?5 か、うん、ああ、愛理ちゃんね、はいはいはい、あのキャバ嬢やろ、はい、キャバ嬢、ああそうですね、 あいつはね、はい、ハートがめっちゃすごいのよ、はいはいはい、ただ顔がブスだったこれだけだよなでもハートがすごいのよ、あいつはね、はい、愛嬌良かったじゃないですか、いや映像にはあんま残ってないけど、はいはい、普段の接客がプロなのよ。あ、そうなんですか。もうね、根性を感じさせる。で、俺はキャバクラ嫌いじゃん。はい、嫌いなんですか。嫌い。はいはい。でも付き合いで行くけど、はいはい、なんかガッツがすごいね。ただ顔がブスっていうのが残念だったな。ブスっすか。顔がいまいちやったな。うんうん、で、菊池さんがもう一人くどいてた、奈々ちゃんって子がいたんだ。はいはいはい。その子が、もうあと一歩出るとこまで行ってたんだけど、はいはい、菊池がちょっとそこからなんか手ごめにしたみたいな話になっちゃって、なるほどなるほど、出る予定になったんだよ。欲が出たんですね。で、俺も菊池から紹介してもらってて、はいはい、今度出るみたいな。ああああ、で、その子は結構レベル高かったね。ああ、もう外観の。外観のレベルが、おうおうおう、まあ俺も、あ、これはちょっと、はいはい、いいんじゃないか、うん。かなり良かった。ただ、伝説になってたかもしれないですね。中身がド M で、はい、M？ ド M で。いいじゃないですか。操りやすくないですか？いやいや、なんかね、はい、だからそいつの見た目と、はいはい、そのガッツがあったファイブのブス、はいはい、あいつが合体してくれたら最高だったのよね。あ、そういうことか。そう、そしたら一流だったんだけど。来たか、おい。うわっ、うぐいうぐいバケモンバケモン、おい、やったぞ、おい、こいつか、当たってたのバケモン。こうちゃん、僕これ初めて釣りましたけど、これウグイ、なんすか？ウグイじゃなくて、はい、濁い、あ、ちょっと持って、はこれね、泣いてる泣いてる、うん、取れる、え、取っていいっす、いいよ、僕これ暴れたら話したいそうですよ、あ、もうしっかり持ってほしい、ウグイだな、ウグイウグイ、え、あ、濁いか、濁いじゃないですか、濁いか、あ、濁いだね、こうしたね、あ、これ濁いだ、持てますこれ、いや、持てないかもね、危ない。いいよ、もう OKOK、取れた取れた、こうちゃん。よかったよ、釣りガールの悪口取ったら、そう、釣れだよ。釣り、危ない。はい。OKOK、ナイスナイス。いつ？いや。こうちゃん、さっきから俺も、歯に衣着せぬ言ってるからさ、視聴者の人に誤解されるんだけど、はいはいはい、結構俺優しいのよ、はいはい、釣りガールにも。はいはい、さっき何しとったっけ、釣りガールがブス代取ったら釣れたんだっけ、そうそうそう。あの、が、うん、あの子と、その子が、あ、だからアイリーは、そうそう、中身が良かったけど顔がブスだった言うて、はいはいはい、うん、それは OK で、そこから何だったっけ、あとうちそんな釣りガール出てない、数えるほどでしょ、映画に出てたのは、うん、あの男の人と一緒に出てた、ああ、片桐ちゃん、あ、はいはい、あの子は役者だから、あの役者なんすね、そうそうそう、仕事もしてるけど、はいはい、もう子供の頃から子役でやってて、はい、まあ、あの人はプロだよね、プロっすね、プロの人だから、はいはい、まあ、石丸先輩が蹴られてた、そうそう、あの人は一応映画とか、はい、まあ、女優業をやりたいなっていう、はいはい、
まあ、あの人はプロだね。釣れたな、こうちゃん。はい、釣りました。今日、産魚種。お前、ブルーギル、ブラックバス、はい、ウグイ、ウグイじゃない、ハスか。じゃあじゃあ。ニゴイ？ニゴイ。脳進化？脳進化。やっぱ脳進化ですよ。うん、ボトムっすね、今日は。ボトムできた？今日ボトムっす。だって、うん、魚神さんが行くべきなんじゃないですか。え、どういうこと？魚神さんが、うん、いつもの独特の語り口調で、うん、ガサガサもやったほうがいい。はい、そしたらちょ、こうちゃん、はい、悪いやつおった。ゴミが捨ててやった。あ、リザード。これ忘れたんじゃなく、忘れたのか捨てたのか分かんないけど、忘れたってことはここにもポンと足元落ちてたんだけど、捨てたって一緒じゃね。はい、こうちゃん持って帰ってくる。プレゼントするから。いいんすか。だって汚れてるじゃん。はい、やっぱり俺もさ、結構俺はさ、あんまり目立つの好きじゃないのよ、はい、こう見えて、はい、そう見えるでしょ。確かに目立つの好きじゃないのよ、はいはい、確かに。だから俺は結構ね、もう陰で一人で清掃活動とかしたりするのよ、この辺でも。黙って、ああ来るよ、はい、日曜日とか、はいはいはい、日曜日とか釣り人が多い時に相手来る、はい、ゴミ袋持って拾ってあげるの、はいはいはい、闇の高橋って言ってね。でみんながそれ見て、あ、ゴミ捨てちゃいけないんだっていう遠回しなアプローチしてて、はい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 、決して言うことはないんですね、ゴミ捨ててる人。まあそれは注意したら逆に増えちゃう、ゴミが。あ、はいはい、昔の俺がそうだったから。はいはい、昔の俺。そうそうそう。どういう風だったの。だからそのゴミ捨てるとか注意したらさらに捨てちゃうみたいな、やかましいっつって、あっていうことだったんだけど、はいはい、やっぱり良くないじゃないですか。良くないですね。だから今自分がやってるのは、はい、人がいない時、人がいる時に黙ってゴミを拾う活動はやってますね。素晴らしすぎません、それは。うん、ただこれをね、あんまり言いたくなかったから言った、今初めて言ったんだけど、はいはい、うん、確かにそれを、うん、すごいね、やってるぞ、俺はやってるぞっていうのってちょっとね。いや、言うのも好き、俺は。あ、言うのも好きなの。そうそう、あ、言うのも好き。言ってる人も好きだし、はいはい、陰でやるのも俺は両方、表と裏、はいはい、で、表の人は表でお前らやるだよって、はい、で、俺みたいなのは陰でこっそり善行を積むみたいな、はいはいはい、両方認め合ってて、両方ありなんですね。ありです、はいはい、でないと、もうこの界隈が釣り気になっちゃうじゃないですか。確かに夜中騒いだり、はい、近隣住民がね、結束して、五山、はい、川は、うん、日が暮れたら釣りしちゃダメなんですよね。そうだよ、ですよね。もうそろそろ追わなきゃいけない。結構知らない人多いんじゃないですか。あ、そうなの。だって日が暮れてもやってる人、なんかもうそろそろ暗くなったらやめなのね。はい、やめなきゃいけない。近所迷惑になったり、はい。でもやっぱり夜釣りって釣れるって言うじゃないですか。そうなの。はい、うん、夜は釣れるんだ。はい、夜は釣れるって。うん、だからみんなやりたい気持ちは分かるんですけどね、うん、こうちゃんちょっとゴミ拾い行こうよ今度。行きましょう。ティアニおじさんと、はい、あとおさぼさんと小太郎さんと、はい、あとゴーストドッグアニマル、お、アニマルサムライ JP。 お、聞いてますよ、ゴーストドッグさん。うん、名前出ましたよ。多分これ動画長いからここまで聞いてないと思うけどだいぶ長いよ、90分超えてきた。90分超えてきた。なんだけど、はい、そのまあ強制じゃないけど、はい、そのやらない偽善よりやる偽善。確かにそれは間違いないですね、うん、でゴミ拾いをする理由っていうのは、はい、まあ美観と、はい、あと近隣住民の人がやっぱりゴミばっかり捨てていく、はいはい、あと違法駐車するやついるじゃん。そう、違法駐車許せなくない、はい、いや、いやもちろんね、はいはい、ここだったらいけるじゃんっていうグレーゾーンもあると思うんですよ、はいはいはい、ここだったら、うんうん、迷惑ならないしって通行もできるかっていうのも確かにそれもそうなんだけど、はいはいはい、まあできるだけね、はい、あの車があのそういうのはちょっとどうかなっていう。確かに、うん、え、俺綺麗事言ってるかな今日。めちゃくちゃ言ってますなんでやなんでやなんでいや本当そう思うよ俺、はい、やっぱりね。で俺がこうちゃんはちょっと俺のこと知らないかもしれないけど、はい、俺はただそれでゴミ捨てが怒る人いるじゃん、はいはい、で俺はね、優先順位ってあるじゃん物事に、はい、本当に悪いところに怒れよって、うんうんうん、だからゴミはもちろんあれなんだけど、はいはい、ゴミで人間が病気になるかって言ったら、はいはい、なりづらいわけよ。まあ例えば五山川にゴミ捨てました、うんうん、ね、タバコ捨てた、はいはい、
あれ食べ物のカス捨てた、うん、ゴミ、例えばワームのあれ捨てた、はいはい、で近隣住民の人は多分それで病気にならないのよ、うん、なんでかっていうとここの魚あんま食わないから、うんうんうん、だけど今名古屋港見てください。僕今これ活動してるんですけど、はいはい、堀川から名古屋港の汚染がひどくて、はいはい、もうヘドロなんですよ。おということは、はい、そのこの辺のゴミ捨てポイ捨てに注意じゃなくて騙されてるの。騙されてる。だからポイ捨て注意に熱くなってる人は騙されてる、はいはいはい、結局害悪はこう大企業なんですよ。ああ、なるほど、うん、例えば堀川、俺堀川の前目の前住んでて、はいはい、8年前か、はいはい、で堀川にやっぱ企業からさ緑色の物体ぶちまけたりやってんだよ、はい、堀川って名古屋港の川なんだけど、え、企業がやってるよ工場から。でこうパッて見たら、はい、川一体が真緑なの。そっからブワー出して、でもちろんそれはギリギリの法規制を通った物質ではあると思うけど、はいはい、川全体が真緑よ。中国であるじゃん、はい、そんな状態になってて、でそっちに起こるのが先。確かに。でポイ捨てはもちろん当たり前のマナーで、はい、みんなはそういうなんていうのかな、ガンとかもそういうのそっから来てんのよ、はいはいはい、例えば白血病だったりガンだったりなんでなったか分かんない、はいはい、それってそういうなんかの物質を俺たちが体内に取り組んで、はいはい、海に流れて魚が取り込んでその魚を魚から食べたり、はいはい、もしくは牛乳飲んだら牛さんに、はい、その抗生物質が入ってたり、はいはいはい、そういろんなものの可能性があって、はいはい、そっちに起こるのが先なんだけど、はいはい、そのポイ捨てみんな病気にならないよって、うんうんうん、それで説教してるんです。なるほど。デモ更新しよう、モンちゃん俺と一緒に、はい、デモ行きます。デモ行こう、はいはい、東京の、はい、首相の何首相官邸のとこに、あ、はいはいはい、要するにポイ捨て以上に悪いことがある、はいはい、それであれ企業がやってんのよ。知ってる、こうちゃん。企業がそこ突っ込まれたくないやん、はいはいはい、だからポイ捨てしとるそのこそ泥に目を見かせて、はいはいはい、自分たちが汚染をばらまいたのを隠しとるのよ。ああ、なるほど。そういうこと。なるほど、なるほど、うん。ちょっと視点をそっちにずらしてるわけですね。そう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 、そう。よくないっすね。うお、悪いよ。企業、大企業。大企業敵にいます、Google も俺。大企業ってやっぱり国とも繋がってて。悪いのよ。悪いっす。だから、こうちゃんも中小零細の社長かもしれないけど、はい、俺もそうなの。お互い社長だから、はいはい、トップとしてさ、うんうんうん、潰しに来るって言ってんだよ、知ってる今。マジっすか。だから今の菅首相の側近が、はい、海外の人だわ、はい、そのいわゆるフィクサーみたいな人が、はいはい、中小零細は潰そうと、はいはい、半分もう7割潰しちゃえと、はいはい、で大企業が取り込もうという計画が今行われてるんです、はいはいはい、でそれ知らないもんだからさ、こうちゃんなんか今すぐ怒ってその文句言うべきよ、意外にしろっつって潰しに来てんだよ。ちょっとイライラしてきましたね。やろ、はい、一緒にデモやろ。やりますか。うん、いやがっちゃって。デモって何ですか。覚醒器持ってな俺と一緒に。はい。おらーって。騙すなこらーって。ポイ捨てはちっちゃな罪。はい。もちろんポイ捨ては怒るけど、はい、もっと悪と戦おうよ俺と。はい。根本と。根本と。はい。そうですね。そういうことなんだよね。長いものに巻かれるとね。はい。でももう人間として生まれてきたらもうしょうがないんじゃないですか。そうかな。もう対岸の人またつった。いや、ミスキャストっすわ、うん、だいぶ暗くなってきましたね。もうそろそろお開きか。こうちゃんもやったらいいやん。はい。釣りデート。釣りデート。だからこうちゃんと一緒に釣りして15万とかな。俺それやろうかなお前。別に5時間で20万とか。はい、はいはい。20万を。で、だから俺と一緒に釣りしたら、はい。ずね、俺がまあ、20万円もらうっていう。あ、そういうことっすね。そうそう。うんうんうん。視聴者からね。はいはい。うん、間違いなく。ファンは払うよ。はい。うん。でも、うん。20万も払うんだから、うん、うん。ちょっとなんかさせろよって、パピヨンさんぐらいなら言ってきますよ、多分。いや、そんな安くないから。もう会って喋ってあげるだけで50万もらうところを釣りまでしてやって、なるほど、喋ってあげて20万っていう、はいはいはい、
そういう人にもよるかもしれないですね。女の人ならもっとやってる。でも女が出ないと嫌だな俺。あ、女限定。女限定で、はい、とりあえず女、男はキモいな。はい、男は無理ですよ。男は、はい、20万払い始めてる。もう払ってる時点でちょっとやばい。確かに払ってる時点でやばい。危ないやろ、はい、じゃあ高橋です。私ね、エグジスト使ってるんですよ。私のお気に入りのリールで、こうちゃんそれステラ使ってない？何？ステラス。いや、ちょっと俺エグジスト使ってるんだけど、いや別によろしくないよ。で、あなた何？言って。これはステラね。ステラですね。一番新しいモデル、これ今の。はい、そうです、最新モデル、ね、はい。あ、ごめん、はい、で、俺エグジストなんだけど、ステラとエグジストにちょっと語ろうよ。語りますか？語ろう、はい、こういうのはやっぱ需要あるから。確かに。エグジストとステラで、はい、僕はっきり言いますけど、はい、僕ステラも持ってるんですよ。はいはい、確かに持ってます、ね、なんだけどステラの方がいいね。やっぱいいですか？どういうところがいいですか？ライントラブル少ない。ああ、はいはい、ネズミ返しがあるのがそういう、はいはいはい、全然違うんで。はいはい、中に入らないと。そう、ライントラブルが少ない、はい、なんかいいんだよね。なんかいい使い心地。はいはい、うん、だからちょっとエグジストこれちょっとちっちゃいかな。これステラぐらいの大きさが一番手に。はいはいはい。でもエグジスト軽くないですか？うん、だけどステラ使ってると、はい、やっぱステラになっちゃうね。こうちゃん、それいくらしたの、ステラ？ステラいくらするんですかね。7万弱ぐらいじゃない？新品で買ったの？新品です。うわ、俺もね、結構よく後悔するのよ。何ですか？俺、ステラ今まで2回あげてるのよ、視聴者に。1回はあげてましたね。プレゼントしてんのよ。2回もやりました。うん、なんか、あと誰かにあげたのよ、はい、それも。なんか、忘れちゃったらね。菊池さんじゃないですか？違う、菊池はあれ別。買ってあげたんですか、普通に。まあ俺の。あ、そうか。だから置いとる感じ。うんうんうん。そう、そうしたらだから、なんであげちゃったんだろうちょっと思うね。ステラ。使ってないのにさ。バンタムとかもあげてましたもんね。バンタムいっぱいあげちゃった。はい。毛ガニおじさんにあんたですあげたのは別に全然いい。うん、まあ。大切に使ってますもんね。まあまあ、使ってくれならいいけどね。はい、後からちょっとあげるんじゃない。視聴者にくれくれ言われないですか、そんだけ。いや、もう最近断ってる。だから。あ、断ってます。うん、プレゼント企画やってとか。はいはいはい。だってお前ら釣りガールばっか見てるの、ケツばっか見てさ。普段見に行こうのやつプレゼント企画の時だけ来て。はいはい。まあ考えてんのかなと思って。なるほど。うん、いや、ちょエグジストステラにこれ今。はいはい。これね、いいリールなんだけど、ちょっとやっぱり PE 使ってるライントラブルがあるかな。いや、もちろんそれないけど、ほぼ、はいはいはい、ほぼ不満はないんだけど、はい、ステラと比べちゃった時にステラが、はいはい、ノントラブルで、あと剛性がいいじゃん、はいはいはい、このステラの、うん、このベールの返す、うん、この音、うん、この重厚感、うん、このカンっていう、うん、違うね。違うわ。まあね、うん、多分なんていうんですか、シマノでいう、うん、バンキッシュの方面じゃないですか、うん、軽くて、うんうんうん、ね、巻きも軽くて、って。ステラはなんかちょっと、重厚な感じで。やっぱシマノの方がいいよね。僕はスピニングはシマノが好きですね。ベイトも。え、マジっすか？ベイトも俺は、はい、なんかシマノの方がいい気がするけど。何が良かったですか？いや、アンタレスにしろ何にしろ、はい、総合力で、ちょっとシマノの方が上なのかなって使ってみてね。あ、はいはいはい。ダイワの森、スイーズを3つぐらい持ってんだけど、はいはい。まあ、スイーズもいいよ。はい。いいけど。バックラッシュしにくくないっす？ダイワの。スイーズね。SV 系は。だけどなんかちょっと、そのシマノのその、剛性感が。はいはいはい。ちょっとなんかいいんじゃないかっていう。確かに。気がしちゃうの。ちょっとスイーズさ、ちっちゃすぎておもちゃみたいで、はいはい。もちろん、全部使えるけど、うんうん、なんかね、シマノが、いい気がする。結構ごっついのが好きなんですね。かもね。はいはい。うん。だから、台湾でいいのってあんまりある？僕、スティーズ大好きなんですよ。あ、そうなんだ。ベイトリール。スティーズ持ってる、いっぱい。持ってます？うん。ちっちゃいじゃないですか。ちっちゃいね。だから、うん、ね、手疲れないし、うん、軽いし、うん。アンタレスとかめちゃくちゃ重いじゃないですか。あ、そうか。あんまり気にならない、俺。その、剛性感で。違うんですよ、僕、うん、今日も5時から釣りしてるんですけど、うん、
要するに10時間以上毎処置するじゃないですか、うん、ずっと持ってると、うん、もうおかしくなるよね。おかしくなるんですよ。あ、だステージの時その時よ、ちょっと楽だと。そうステージ、なるほどね。そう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 、確かに10時間兆候はあるかも。はいはい、俺もさ、昔あの奥琵琶湖で釣りした頃、はいはい、めっちゃ長かったじゃないですか。あの帰り道左手感覚ないからね。あのボロいリールでやってると、あと重いさを、はい、赤竿あの時だって両方とも重くないっすね。そうあれね、ちょっと手の感覚が1日投げるでしょ、はい、そういう意味でやっぱりボロいさをダメだよ。ある、ほどほどっすね。うん、ほどほどじゃないですか。手が疲れちゃう、はいはい、長時間12時間10時間長考は、うんうん、そうか。ということで、まあ、こうちゃんとも今日ね朝から晩までやりましたけど、はい、うん、どうでしたか今日一日。いやー、まあ釣果はねもっと釣れると思ったんですけど、うん、思ったより渋かったですね。釣れてるね。ね、餌見て食わないんだもん、はい、もっと熱くなれよ。でもまあ、うん、イエローとハスとコバス、コバスとあれ、濁いか、濁いか、濁いか、はいはい、3匹、まあ、うん、3匹で、うん、動画は何分ですか、うん、1本動画1本ほぼノーカット撮影した部分ほぼ全開使って、はい、映画にします今回。映画、お映画、コリンコリンコーチ、はい、魚3匹しか出ません。そう、ここが映画化しよう、こうちゃん。はい、本当ですか。映画コリンコリンコーチャーにしようか。いやもう、もう幸せです、うん、めちゃくちゃ幸せですそれ。結構俺映画作ってきたからさ、はい、監督ですよね。昔乾さんも映画を主演出てもらったし、はいはい、今回だから主演よ、はい、おコムちゃん、そのサングラスでいいんすか。いいんすか。何が映画コリンコリンコーチャーって感じだけど。コーチャーのじゃあ今後 YouTuber としてやっていく夢、はいはい、あと職業は秘密なんですよね。そうですね、あの会社経営ってことで、ね、こっちの方も金を持ってるし、はい、あでも奥さんいるか、女の子、奥さんいる、奥さんいない、独身か、はい、そう、年は、はい、年は27。じゃこっちのやっぱり、はい、あの僕平日休みなんですよ、うんうんうん、平日に一緒に釣り行ってくれる女の子がいたらいいっすよね。いいね、はい、こうちゃん、はい、その時俺も呼んで、呼びます、うん、はい、嫌、嫌なんで俺も呼んで、あの女の子2人用意してくれ、うん、俺は、はい、目をこう指一本触れないんで、目でこう見てるだけじーって、目で指一本触れない、指一本触れない、それは犯罪じゃん、はい、見るのはただやから、はいはい、見ます、見る、電車でも俺嫌がれてる、前の凝視しまくってたマジで、どんだけ見るんですかって。見るのは、見るのただです、はいはい、犯罪じゃない、犯罪じゃない、指が触れたら犯罪なんで、はい、触れたくなりません？え？触れたくなりません？それはきちっとしてるから。あ、きちっとしてます。だから一緒に、こうちゃんの本が映画コリンコリンこうちゃんで、はいはい、その釣りガール募集して、はいはい、で釣りガールが来たら、あの、俺も見に行くわ。いや、もうぜひ。うん。はい。それ YouTube からひっくり返そうよ。いいっすね。革命起こします。革命起こそう。で、あれやろ。あの、マスゲン釣りチャンネルみたいな、あの、なんだ。オーディション。ああいうなんかライブでこうつなげて、あれ何、あれ何、あれっすよね、画面ソフィアみたいな何やあれアプリを入れて、はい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 、6人でやるみたいな、そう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 、あれやろ、みんなで、みんなでスカイブ会議、はい、やりましょう、それやろ、それやります。ってことはこうちゃんで、はいはい、釣りガールまず募集しよう、はいはい、釣りガール、まあそこメインっすもんね、そう、はい、と男でもいいけどさ、はい、ちょっと小太郎さんとおさぼさんとゴーストドッグ系と俺とこうちゃんなんかさ、はい、ちょっとむさ苦しいやん、ちょっとだいぶ、いや俺らが楽しかったも、はいはい、視聴者は楽しくないね、はいはい、おっさんのグダグダ話嫌みたいな、確かに、ただのそんなただのキャバクラみたいになるんで、うん、だから、はいはい、出るなら俺とこうちゃんが男で、はい、イケメン2人やん、はいはい、まだ女にいける2人と、はいはい、あと女の子5人ぐらい、それこうちゃん支援隊作ろうよ、はい、うん、ちょっと探しに行きますか、いやいや、チャンネルで募集しちゃえ、くんちゃん、この募集で概要なんで、概要にコリンコリンこうちゃんのチャンネルも貼ってあるから、はいはいはい、そこでツイッターにね、こうちゃん俺悩み聞いてよ、なんすか、この間五三川で女の子って、はい、うん、
一人で釣りしてるんです。マジっすか？一人だよ。はい。どっから見ても一人で、向こうから歩いてきたんだよ。一人で。竿を持って。はい。グーみたいな。はいはい。グーみたいな、本気なのよ。はいはい。でもちょっと最近始めたんだろうなってわかるじゃん。まあ、なんか最近でしょ始めたの、はいはいはい、だけど一生懸命、はいはい、形から入る感じ。そうで俺はカメラ持って、はい、どうもと、はいはい、自分も結構 YouTube 長いんですけどつって話しかけたら、はいはい、スーッとなんかもうふわーみたいな逃げてちゃっておいおいと、はいはい、おいおいと、そっから2ヶ月後ですよ、はい、また別の釣りがある単品がおったわけ、はいはい、これガチだよ、はいはい、作り話じゃなく、はいはい、おって、はい、で俺も結構積極性あるから、はいはい、一個未知なんだけど行くとき行くから、はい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 、おったからまさか一人でまたやっとん、お彼氏もいないのよ、おで、あ、一人でやられてるんですかって言ったら、はい、あ、はいみたいな、お今ちょっと YouTube で撮影中なんですけどって言ったら、はいはい、もうふわーみたいな感じで逃げてった何やっとんやと、わざわざこっちが声かけてやって、わざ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 やって、はい、逃げちゃったんだよ。おかしいっすおかしいやん。おかしいやん。俺本実はだから、あのホテルのとこだ、2階とも。本当っすか。さっき言ったけど、はい、あの下流のあそこで、はいはい、だからその時俺思ったのよ、はい、あ、こいつは不純な動機で釣り始めたんかと、はい、あ、話しかけられるの、いいっていう、そうそう、だからなるほど、なるほど、おちんこよ、あ、おちんこが欲しいから、はい、なるほど、ファッションガールで、はいはい、その先に、はい、イケメンの釣り師と、はい、ワンちゃんみたいな、これもんよ、マンちゃんとチンちゃんが、そう、出会いたいわけ、出会いたくから、ね、なるほど、だから、まあ、俺の見た目見てびっくりしちゃったって、はいはい、このおじいさんおじいさんが寄ってきたと。でまたやっぱり若い子一人だと声かけられるんよね、はいはい、それがまた気持ちよくなっちゃって、うん、でワンちゃんイケメンいるんじゃないかな、確かに、うん、でもあのスキー場と一緒で、うん、サングラス変更してるじゃないですか、うん、スキーがある、うん、で女の子一人で釣りしてるじゃないですか、うん、顔実際分かんないじゃないですか、うん、不細工か可愛いか、うん、で話しかけられるじゃないですか、うん、嬉しいですよね女の子は。だから、はい、今モテないマンさんが、はい、大量に釣りガールに来てる。だからこんな今日もいっぱいいましたよね。おった、はい、あのモテない君じゃなくてモテないさんの方が、はい、モテないさん、うん、結構いましたよ。あれ話しかけられ待ちですかね、イケメンからの。やっぱりそのチンコ探しんじゃない、チンコ探しの旅、うん、でもその中に、はい、キラリと光る逸材がいるから、はいはい、そういうのスカウトしてこい。じゃあもう徹底的に話しかけていきます、うん、いたら声かけるよ、はい、あの男ついてったらね、はいはい、彼氏とあれだけど、はい、ピンで来とるやつマジでいるから。あの奥琵琶湖の豚知ってる、120キロぐらいの巨漢のこじきみたいな、知らない、いるんだよ。俺3回ぐらい見とるよ。あのね、それ話しかけたんですか。怖くてって。あのね、釣りしてるんですか。いや失礼なんだけど、はい、結構太った方で、はい、年は30後半ぐらいかな、はい、30後半まだそんな、40いってるかなぐらいで、はいはい、でなんかモンペみたいな、なんかもう女の子じゃないもう、はいはい、感じで、でもガチで釣りしてる感も伝わるのよ。釣りはしてるんですか。一人だよ。はい。一人でこうグーみたいな。はいはい。バス釣りっすか。バス釣りで奥琵琶湖だから。はい。一人でそれ3回見たから俺。はい、あ、またおるやんって。はい。あれはスカウトしてないかんかった場面かもね。危ない人だねっつって。俺もさカメラ持っとるから、はい、その動画のネタにもなるやん。はいはい。でもちょっと声かけづらくて。それはもう YouTuber としては撮るべきですね。そうそうそう、はい、インタビューね、はい、それはちょっと反省するべき。そうやなおったらなということで、こうちゃん、はい、帰ろう焼肉に行くか、こうちゃん。夜飯どうしますかって。焼肉に行こうよ。マジっすか、うん、そこに行きつけの俺のこと嫌いな焼肉屋がおるからマジで。マジですか。もう俺のと行きつけなのに。でうまいんだよそこ。はい、行こう行こう。はい、こうちゃん、はい、今回の映画、はい、まあ、ちょっと映画がするかどうか分かんないですけど映画コリンコリンこうちゃん、はい、結構大変でしたね。これ対策ですよ。対策、はい、これがデビュー作初作なんで、はい、こうちゃんのとんでもない、とんでもない、はい、とんでもないこうちゃんはその YouTuber として売れる、はい、今後 YouTuber としてやっぱやっていくわけじゃないですか、はいはい、売れる見込みとか意気込みとか最後に。
釣りがある次第なんで、うん、やっぱり募集してきてほしいですね。こうちゃんでも結構イケボだからいけるかもね。いやいけ、その声でちょっと高音のキャンキャン声です。キャンキャン声で、はい、キャンキャン声です。顔がでもね、また、まあ、顔が分かんないからな、まだね。顔出しはしないんだ、メガネだけ。顔出し、あ、 目なら出していいですけど。あ、はい、なるほど。目なら出して、そこまで、はい、目なら出していいですけど、うん、そう了解です。はい、ということでまた、はい、また会おうぜ。また会おうぜ。ありがとうございます。乾杯。やっぱり僕ね、これやっぱり焼肉が美味しいじゃないですか。こうちゃん焼肉好きですか？大好きです。いや久しぶり僕焼肉来るの。いや、ニンニクは入れない。ニンニク入れます。ああ、明日休みだ。明日休みなんで大丈夫。明日とユッケを食べないとさ、はい、やっぱり始まらない。始まらない。これ結構うまいですよ。馬刺し、馬好きな人はちょっとね、はい、菊池さん怒り始めちゃう、これで。両方とも馬じゃないですか。こっちも馬？馬。食べ食べ食べ。なかなかやばいよ、これレベル高い。それくらいユッケ、レベル高いですか？レベル高い、そのユッケ。感想いただきます。うまっ。なかなかレベル高い。めちゃくちゃうまい、めちゃくちゃうまい。あんまり臭みがないっていうか、うん、美味しい。これはね、タンですね。うわ、タンも美味しいよ。うわ、やばい。いただきます。うまくない？これ食べて食べて。いいっすか？カルビ。それこれカルビ、カルビかなんかね。やばいよこれ。まだタン食べてなかった。特上カルビ。うま。やばいね。うま。やっぱりね、ホルモンがね、これが美味しいですよ。あれ後でさ、ちょっとゴミ拾いしよう。ゴミ拾いしましょう。うん、はい、俺も最近ね、ここね。さっきもそこにゴミあったからさ、はい、やっぱ気になっちゃう。気になる、はい、やっぱり美観っていうかポイ捨てする、やっぱり、はい、良くないから。ポイ捨てする人の神経ってどうなってるんですか？思いやりがないよ。あ、やっぱ思いやりっすかね。いや、自分が良ければいいばっかで、はい、周りの人のことも考えてほしいな。うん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 。まあ自己中ってことっすかね。うん、そうそう、後の人がね、はい、嫌だなってどう思うか、それ考えてないんですよ。俺なんでこれ言えるかっていうと、はい、俺が20年前、もう20年経ってるから時効なんだけど、はい、俺がガチのポイ捨てで、はい、友達のサーファーと口論も良くなってたし、はい、サーファーがいて友達で、はい、ありがとうございます。はい、どうも。20年前ね、はいはい、あ、この、はい、すいません。静岡の方のなんとかっていうサーファーに友達がサーフィン始めたからついてったのよ、はいはい、そいつの連れで俺タバコもガンガン捨てて、わーみたいな、たこ焼き食べてバーンみたいな。サーファーがめっちゃ切れてきて、友達の友達がで口論になったんですよ。で俺は絶対に負けるわけにはいかないから、1万年経ったらな、元に戻るというお前が頭が悪いんだよと俺も言い続けて、嫌な空気になった。ただそっからやっぱり、あ、でもやっぱ俺が悪かったかなと。あ、改心したの。そう、それで改心して、はい、まあ確かに俺が迷惑かけてるよねってようやく理解できて、20年前、はいはい、それでもうそれ以来一回も捨てたことないです。なるほど。一度もない。一度もない。一度もない。さすが。逆に拾っていくスタイル。あ、じゃあこの後行きましょう。行こう。拾いに行きましょう。